阪神勝てない。あっさり逆転を許す。だからお前いつも負けるね。負けるスタメンマスクマン坂本。つなげない2番、打たない捕手、遊撃、まともに守れないサード。今シーズンずっと同じものを見せられてるな。岡田には代替案なんか提示できるわけない。最初に決めたやり方がうまくいかなくなったら終わり。あとは焼け野原にして去っていく。もうサトテル外して熊谷にしろ。本間テル腹立ってくるわ。あいつ何のためにおるね。早く4位落ちろ。おもんないんじゃ岡田野球は。梅野も坂本もはっきり言って栄や中川に勝ってるのは経験だけやろ。打撃も肩も間違いなく栄田や中川の方が怪しい。少し経験積めば余裕で使える選手なるやろ。ええ加減育成に切り替えてほしいわ。本間どんでんは勝負感ないわ。勝負できひん監督で勝てるほど強くないし、このまま B クラスに行きそうやね。今日も会見拒否か。三振男を使ってる責任はないんか。しょうもないところで左右病発動。また切り式を無駄に使って負け。いい加減にしろや。もうどんだけ投げても報われへんねんからやめろ。